まい。乗せて落ちたらやり直しパターンやるの。厳しいな藤本コーチは。上がってきた。はい、ボールを見とけ、ボールを真ん中の。閉じるとき頑張らんか、そう閉じるの頑張らんか、閉じるの。ほら、上がってきたぞ、西。強化、西さん強化、おい、面の向きしとるで。強化、強化、強化、ほら、強化。最後まで、最後まで。はい、大丈夫か、足。おかしい。福さん思い出した。福さん思い出した。違うね、なんかやっぱり。違うね、やることが。すぐ行こうか、さあ、逆回り。ほら、最後これまで。背中丸まっとったり。ケツで、ケツで、ケツで、昨日バイパーしたでしょ。一緒でバイパーと。大きい筋肉使えよ、大きい筋肉。トランカー、一個。面の向きこだわるようにしようよ。もうちょっとフラグ立ててみにしちゃう。トランカー、一球。クロスさん、早く行こうや。クロスさん、何してんの、クロスさん。裏の足気をつけてよ、前だ。はい、お前らしくないプレーやったな、今、最後、ケツ上がってもて。何してんだよ、お前、バックトスとかするからやろ、お前。バックトスするからやろ。帰るぞ、これ。自分の舐めやから、ボール見とけよ、ちゃんと。見てボール。こうやってなかった分。部屋でやったんこれ、ベッドの周り。お前の部屋そんな広いんか。はい、藤本スペシャル。こっち。これね、これ。どうや。きれい。おお、きれい。適当にやってないからにした、適当に今の。早く、ほら、右足の使い方悪いぞ。リズム。右足の使い方悪いぞ。足長い。最後までやれよ、お前。真ん中のボール見て、取ってるか。よっしゃ。お、やるね。